あんかけ焼きそば大好き、自分の最高を求め食べ歩いてます。はい、こんにちは、ヨネチャンネルです。今回は札幌市北区北24条にある札幌サンプラザの1階レストランにやってきました。今日のサービスランチはエビとアジのフライカレー、そして黒酢入り酢豚、どちらも美味しそうです。でも今日はメニューが決まっていて、五目あんかけ焼きそば1120円です。一応どんなメニューがあるのか見ておきました。はい、こちらが五目あんかけ焼きそば。意外だったのは大きくて平たい皿ではなく、サラダでも入りそうな丼系のお皿でした。ではいただきます。まずここのあんかけめちゃくちゃ熱いです。今までね、食べてきたお店の中で一番熱いですね。やけどとかにはね、どうぞお気をつけください。ちなみにね、この丼系のお皿のおかげもあってか、最後までね、温かいあんかけ焼きそばを食べれるっていうのは非常にいい面でもあります。さてお味の方なんですが、まずお肉とか海鮮野菜など具材がゴロゴロしたサイズで入っていて、食感やね、が良くて、あと素材の味もすごく出ています。全体的にはね、ちょっとこう上品な感じの、美味しい味でした。あとこの丼みたいな感じのお皿に入っているので、ボリュームも結構ありました。それとあとエビ塩というのもあるようなので、次回はそちらを食べてみようかなとも思ってます。食べ終わった頃は、14時頃になったんですが、レストラン結構混んでました。あと車の駐車場はレストラン利用で2時間130円となっていました。しかし私この後マイナンバーカードの件で隣の区役所に行ったら、サンプラザの駐車料金が無料になりました。区役所のところっていつも車並んでね、混んでるんですが、サンプラザに停めてもいいことを初めて知りました。はい、最後までね、熱々で、美味しくいただきました。サンプラザを出ると市電が展示されてました。確か昔は24条まで来てたんですよね。で、目的地が教育大学前と書いてありますが、これはどこにあったのかちょっと知りません。はい、今回の動画は以上となります。ご視聴ありがとうございました。